これから2018年度早稲田大学文化構想学部英語第2問の回答解説を始めたいと思います。でですね、第2問なんですけれども、その構成上のもの特性から話していきたいと思います。まずですね、第2問、皆さん手元に持っているかと思うんですけれども、はい、3部構成となっております。第2問だけで A、B、C と3つあるんですね。3つあります。 A、B、C の3つです。はい、そしてですね、例年傾向は全く同じなんですけれども、はい、A に関しては、短文ですね。短文と言ってもいいか分かりませんが、短文、これぐらいですね。はい。で、設問が2つです。そして、B に関しては、ちょっとこれ全部写りきらないですね。はい。これぐらいの文章です。ちょっと先ほどの A より長いですよね。まあ、いつもは中文ぐらいでもう少し長いんですけれども、今年のものはちょっと短めですね。で、このぐらいの中文の問題があって、はい、問題が3つあるんですね。必ず3つあります。B は3つです。そして最後に、C ですね。これはまあ完全に長文ですね。はい。1ページ丸々ドーンと、はい、これだけありまして、で、問題も多いですよ。1、2、3、4、5と。はい。5問構成なんですね。すなわち、大問にだけで、10問あるんです。大問にだけで10問あります。そして、すべてが、内容一致の問題となっております。このように、まあ、英語で、問題が書いてあって、それに該当する箇所をこちらから探して、で、まあ、もちろんね、同じような文章では、もちろんね、回答の方にはありませんので、まあ、該当箇所の言い換えとなっているものを選ぶという形で解くことができます。はい。ではね、早速解いていきたいんですけれども、まあ、解説のね、時間の都合上、すべてを全訳するということは、かなり困難なので、必要な部分だけを、抜粋して、まあ、体位をつかみながらやっていきたいと思います。はい。ではですね、次に解き方です。はい。まあ、早速これから解説をしていくんですけど、解き方も、一緒にやっていきたいと思います。まずですね、ちょっと注目してほしいのは、こことここ。段落が2つあるんですよ。というか、まあ、2つしかないと言ってもいいです。2つしかないんですよ。そして、設問が2つですよね。まあ何の意味もなく大問1に回答根拠2つがあって、すいません、大問1じゃないですね、段落1に回答根拠2つあって、大問2に何も回答根拠がないのに文章だけ載せていくっていうことは、まあかなりまれというか、まあそれされたらかなり意地悪だなっていうふうに、まあ印象を受けると思うんですけども、まあそういうことです。すなわちここに書いているように、まあ一応これ回答根拠なんですけど、大問設問の大問の中に設問がありますよね。こうやって2つ、それと対応する量ぐらいに段落があるんです。そうすると、まあ大体この段落で1個だろうっていう風に当たりがつけられるんですね。はい、こんな風にやってください。そして回答の根拠なんですけど、順番通りになります。例えばこっちに15と16ですけど、今回は、はい、16の回答根拠がここにあって、15の回答根拠がこっちにあるっていう風な逆転する現象っていうのは、センター試験の英語同様ほとんど起こりません。ほとんどないと思います。12年分全部解いてきて、まあ、多少はですね、あるんですよ。ちょっとひっくり返ってたり、ここ、回答根拠同じじゃないのっていうところは、多少はあります。ところが、ほとんどは順番通り15、16というふうになっておりますので、1問、まず、ここですね、読んでください。読んで、これを頭に入れつつ、読んでいくんです。ずらーっと。で、あ、ここ該当箇所だなと思ったら、それと言い換えになっている文章を探して解くんです。で、ここが解き終わったら、次にこっちの、ここですね、問題文のこっちの上のところですね、What does the also suggest? のところを読んで、頭に入れておくんですね。そして、さっき読んだところの続きからずらーっと読んでいって、また回答の根拠があります。見つけたら、こっち行って同じ文章言い換えになっているものを丸するという形がいいと思います。はい、一応今回の解説では×をつけて、ここは違いますよというのに×をつけてます。本番でもこれやっておくと結構いいですよ。あ、ここが違うから×、ここも違うなっていうので結構安心できるんですね。なので、まあきちんとしっかり解きたい人はこうやって×印、どこが間違ってるっていうのをつけておくと、さらに自分の安心材料になるかと思います。見直しするときにもね、これやっておくと楽ですから、はい、おすすめします。ではですね、早速やっていきましょう。
で、1番のところの問題から見ると、According to the passage, what do we know about people's memories of major historical events? とあります。で、まあ、ここに関してはちゃんと日本語で何言ってるか分かってくださいね。はい、本文からすると、はい、重大な歴史的出来事に関する人々の記憶について、私たちが知っていることは何ですか?というふうになっています。はい。でですね、まあ、ずらっと読んでいくと、結構難しい単語出てくるんですね。オートバイオグラフィカルメモリー。知ってますか?知らないですよね。まあ、知らなかったら、あ、ただの記憶か。ぐらいで全然読み進んでください。Yes、これも多分知らないと思いますね。でも、アンステイブル。まあ、人々の記憶っていうのは不安定なもんなんだな、ぐらいで読んでいいんです。全然。はい。で、Although people typically remember well.The guest of an important life event as time passes. で、ね、まあ、つらつらつらーって書いてます。まあ、ここに書いてあることを結構要約すると、まあ、人々っていうのは、はい、時間の計画とともに、細かいね、細部の情報を忘れていってしまうっていうふうな話が書いてあるんですよ。ただ、主要な部分は覚えているっていうふうに考えるわけですね。例えばなんか自分の誕生日に祝ってもらったみたいな人生の中で大きな出来事っていうのは覚えてる。でところが細部は忘れているっていうふうに考えられるんですね。ところがですね、この後ろの方を読んでみると、例えば 9.11 ですね、タワービルに飛行機突っ込んだテロ事件ですね、とかもう少し後ろに行くと、まあ、ここに回答教育の中にジョン・F・ケネディのアサシネーション、これ暗殺ですね、暗殺って話があるんですけど、こういう記憶っていうのも実は普通に考えれば歴史的には重大な問題ですよね。重大なことだから覚えていてもいいはずなんですよね、普通に考えれば。ところが8ヶ月間、どこだかな、8ヶ月間ってね、ここですね、はい、8 months ありますね、はい、ここ8ヶ月間の間にこういうふうな歴史的に大きな出来事の記憶も薄れていく、人々が最後忘れているっていうことが書いてあるんです。そして回答の根拠はここなんですね。 Research on personal recollection of dramatic historical events suggested that despite people's beliefs to the contrary, accuracy for memories of the John F. Kennedy assassination or the 9/11 attacks may be no greater than for memories of any other events in life、はい、自分たちの生活の他のイベント出来事と、まあ、no greater than ですから同様ですよね、同じぐらいなんですよ。ということは自分たちの、ね、日頃起こっていること、まあ、出来事を結構忘れますよね。昨日のご飯のおかずなんだっけみたいに、まあ、思い出せますよね。そういうふうなことと同様に、どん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 こういうふうな歴史的な重大な出来事についても忘れ去られてしまうんですよっていうのがこのピンクの部分に書いてあります。そしてこれを言い換えた正解が D です。 There is no evidence to suggest that people remember major historical events any more accurately than they remember other things、はい、彼らが覚えている他の出来事ありますね、日常的な出来事のことですよ日常的な出来事と、はい、歴史的に大きな出来事っていうのを比べて、はい、歴史的な方がより more accurately ですかね、 more accurately、 より正確なという証拠はないんです。そうですよね、ここにありました通りです。まあこの手のものは該当箇所が、すみません見えてませんでしたね、ここのところですね、該当箇所さえ探して言い換えができればもうそれで回答ができるっていうような問題です。なのであれですね、すべての文章をきっちり逐一要約、きれいに日本語訳して、わかんない単語があってやばいっていうふうに思う必要はないんですね。先ほど私ここの方も結構飛ばしましたよね。オートバイオグラフィカルってなんだっけって言って、ここでもどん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 できないできないっていうふうに追い込まれなくていいんです。ここがわからなくても、きちんと回答の根拠はここにありました。そして、わからない単語が出てきたときに、えいやって言って読んでいくっていうこの、何でしょう、まあ、忍耐というか胆力ですかねっていうのが結構試されます。ここの notoriously、まあ、これは知っててもいいと思うんですけど、もし知らなくても unstable って書いてあるので、まあ不安定なんだな、まあ、しかも記憶が不安定って言ったら、まあ、皆さんも納得できると思うんですね。でこんな風にどんどん読んでいってください。そして該当箇所が出てきたら、あ、ここじゃないかなっていうところでこっちの回答に移って言い換えになっているものを探すというわけです、はい。まあ、今回は D が正解です。でそれぞれちょっと見ていきますと、A ですね、はい、
The accuracy of recollections tend to increase in proportion to the historical importance of the event. はい。歴史的に重大な出来事の方が、正しいと。Accuracy of recollection ね。思い出してそれが出来事が正しいっていうふうに書いてあるんですけど、まあ、別にそういうこともなかったんですよね。歴史的な出来事も日常的な出来事と同様に忘れています。なので、increase in proportion。ここが×です。はい。で、次です。As time passes, people are usually able to recall major events in both great detail and accuracy と言います。はい。ここですね。時が経つにつれてですね。As time passes。はい。時が経つにつれて人々は、はい。リコール、まあ思い出すね。メジャーイベント in both great detail。はい。ディテール、まあ詳細ですね。詳細とアキュレシー、正確さに関して、はい。紹介、あ、すみませんね。詳細性、そして正確性が増すんですね。はい。これですね。As time passes。時間が経つにつれて、usually able to、より思い出すことができるってことが書いてありますからね。より細部、そして正確性について思い出すことができるって書いてあります。まあ逆ですよね。時が経つにつれて、まあどんな出来事も忘れていましたよね。どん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 ディテールとか、あとアキュレーシーが下がるっていうふうに書いてあったので、ここ、able to recall、ここが×です。はい。ですね。次に C です。はい。People's memory of major events are far more stable. Stable っていうのは、さっきありましたね。この unstable の逆ですね。はい。People's memory of major events. はい。主要な出来事、人々の主要な出来事っていうのは、日常的な出来事よりも、はるかに安定しているとありました。ここですね。自身にははるかに安定しているって書いてますよね。Than their memories of everyday occurrence. はい。毎日起こっている出来事との記憶と比較して、まあ、よりステーブル、安定しているって書いてあるんですけど、ここの、はい、ピンクの部分では、ですね、重大な歴史的な出来事を日常的な出来事と同様に忘れ去っているっていうふうに書かれてましたね。どんどん正確性が失われてるってありました。ということは、ここですね、メジャーイベント、メモリーオブメジャーイベントの方がよりステーブルだ。というふうな表現は間違いですよね。はい。なので、ABC、すべて×です。D に関してだけ合ってます。There is no evidence to suggest that people remember major historical events、any more accurately than they remember other things. はい。他の出来事とよりも、ヒストリカルイベントの方が正確だということの証拠はない。そうですよね。同じぐらい忘れたということでしたから。で、D が答えです。では次ですね。はい、16番です。先にじゃあ問題のこっちも読みましょう。はい。What does the author suggest is a major reason for people's unreliable memories? はい。ここに書いてあることも、大丈夫ですかね、日本語。わかりますか？はい。人々の、信頼が置けないですね。unreliable ですから、信頼が置けない出来事。はい。あ、出来事じゃない。すいません。信頼ができない記憶ですね。はい。の大きな原因は何だということか。はい。大きな原因ですね。メジャーリズムですから。大きな原因は何かと筆者を話しているかというわけです。はい。では正解だけ述べておきます。ここのピンクの部分ですね。Furthermore 以降です。はい。読んでみると、Furthermore, as people's motivation, goals, personal concerns, and social positions change, their memories of important events in their lives and the meaning they attribute to those events may also change. で書いてあります。はい。で、ここと一致するのが、はい、回答の C なんですね。C です。はい。では、ちょっとここですね。ちょっと訳していきましょう。はい。ここですね。さらに、はい。人々のモチベーション、あ、動機ですね。そして、ゴールズ。まあ、これは人生の目標というふうに置きましょう。そして、パーソナルコンサーン。コンサーンは、心配するっていうふうな意味の動詞で使いましたよね。なので、その人々の個人的な関心のあることっていうことです。そして、次、ソーシャルポジション。はい、社会的地位が変化するについて、チェンジ。はい、彼らの記憶、オブインポートの意味です。はい、重要な出来事に関する記憶も、はい、記憶や、あ、すみませんね、記憶や、彼らが、they attribute to those events. はい。それらの出来事に、付与する意味合いというものも may also change. 変わってくると書いてあります。ファーザーも以降ですね。ここが該当箇所ですね。
そして正解が C です。言い換えとなっているのは C です。見てみると People's interpretation of the past tend to change as their understanding of themselves change over their lifespan、はい、彼らのここですね、長い人生の中でいろいろなこのメモリーとか their memory of important event in their lives ありましたね、この辺っていうものが人々の動機、目標、そして個人的な関心、そして社会的な地位が変わることによって意味合いがこうですね、ミーニング、これ彼らですね、記憶を保持している人たちがその記憶に与える意味合いが変化してくるとあったんですよ。これによって人々の記憶っていうのがどんどん変わる、すなわちアンリライアブルなものに変わっているというふうに考えられます。なので C が正解です。はい。でですね、まあ、それ以外の A、B、D 間違いの箇所を見ましょう。はい。ここの後ろですね。先に見ましょう。As people accumulate more memories over time、人々が記憶を蓄積するにつれて、It becomes more difficult to accurately remember them all。それらすべてを正確性に思い出すことが難しいと書いています。こんな話は実はここのどこに、はい、ここですね、載っていないので×です。はい。英語に関しても、まあ、国語でも他の動画で述べていると思うんですけれども、書いてないものは基本的に×です。いや、こうも考えられるんじゃないかなっていうように想像力を私たちが働かせた時点で間違いをするようになっているので、必ず書いてある通り正確に読んでください。なければ×です。はい。では B です。As people get older, the natural processes of aging weaken the brain and therefore the memory.はい、まあ人々が年を取るにつれて脳っていうのが機能が弱くなっていき、そしてメモリーっていうのもまあ therefore それによって弱くなっていくって書いてます。年を取るにつれて記憶が弱まるという話もないんですね。なのでここも×です。はい、ここですね、ここも×ですね。はい、で最後に D です。People's lifestyles are more stable than in the past。まあここまででもいいでしょう。はい。私たちの現代のライフスタイル、生活様式っていうのが過去よりもステーブル、はい、確固たるものになったと、そんな話もどこにもなかったですね。なので×です。で、A、B、D が×で、C が丸です。はい。まあこんな風な感じで問題を解ければいいと思います。これの善悪とかはですね、まあ、皆さん持っていると思うんですけど、赤本とか青本。まあ、そういうの類のものに全部載っていますので、まあ、そちらを参照しながら、もし構文が取れないとか、ここの訳がわからないなっていう場合はそちらを参照して、問題ですね、まず読めるように、はい、して問題に臨んでください。では、A に関しては終わりです。次に B に行きましょう。 Twitter での告知通り YouTube でもプレゼント企画を実施します。当チャンネルの動画の感想、もしくは今年のセンター試験を受けた感想のどちらかをこの動画にコメントしてくれたチャンネル登録者の中から抽選で5名様に Amazon ギフト券5000円分をプレゼントします。締め切りは2週間後の2月8日金曜日にします。 Twitter でも同様の企画を実施しているのでぜひご覧ください。